界は2月22日の調整で範囲が拡大された。アンコの諸葛国を紹介していくよ。協力効果は指揮5で武力知力を4、速度低価値 0.3 倍と高めの速度低価値で理解の空を上回る性能。ただし効果終了時に武力知力プラス5、速度 1.5 倍が 8C のデメリット。が軽いから知力低下を最大限活用できる。二度かけが狙いやすいのも長所やね。ただ正直なところ5でこの程の計略を入れたいならデメリットなく武力低価値に引いてるでありくきがおるから、どうしても低コストで入れたいと気に採用する感じになると思うわ。さてさて、同じ場所を目指せるように導くだけだ。さて、巻き添えかよ。このまま滅びろ。さて、出して分からんものは徹底制裁。さて、参りまけ。さて、どけ。俺は無実だ。どけ。参ります。さて、どけ。ようやくお迎えか。決して曲げんぞ。清き天下があると信じた。さて、僕の策無能どもには分かるまい。どけ。さて、同じ場所を目指せるように導くだけだ。どけ。いけるか。俺の怒りをこの身で受けろ。どけ。どけ。参ります。無能どもが。この首が取れるか。逃げてくれ。さて、さて、後ろで見ているだけなんて辛いですから。まるでダメだ。決して曲げんぞ。さて、
参ります。さて無事に皆さんが戻られますよ。僕の策、無能どもには分かるまい。いやはや、参ったな。どけ。はじめに、とっておきの時間を。混沌の先に、清き天下があると信じて。おい、ふぬけた剣でアクライを撃てると思ったか。巻き添えかよ。俺は無実だ。どけ。想定に帰るだけ。泣き言を言うんじゃない。ゴーグ解放、カッパー、これがついてる。天下を動かし、最後に勝利をつかみ取る。
出してわからんものは鉄拳制裁。踏みにじれ。食らいつけ。食らいつけ。3日で500里、6日で1000里。決して曲げんぞ。食らいつけ。いまいまし。してくれない。たけりを抑えきれぬか。邪魔する者は全て射抜く。後ろで見ているだけなんてないですから。気合を入れて進め。どけどけどけ。ようやくお迎えか。始めよう。どけ。防御開放。瞬速無敵。無事に皆さんが戻られますよ。僕の策、無能どもには分かるまい。とっておきの時間。天下を動かし、最後に勝利をつかみ取る。的確に相手の武力高いタイミング選んどるのなんなんこいつ。おい大胆不敵疾風怒涛。これが俺の巻き添えかよ。僕の策、無能どもには分かるまい。どけどけ。たけりを抑えきれぬか。ようやくお迎えか。踏みにじれ。踏みにじれ。どけどけ。踏みにじれ。僕の策、無能どもには分かるまい。
俺がついてる。俺は無実だ。貫け。よう見るな。諸君、いけるか。ご視聴ありがとうございました。あんなやつ当分つかまへんわ。